ライフル当てる。やってる。あ、ごめん。うわ。ライフル当てますよ。めっちゃごめん。グレネードやばすぎ。あ、下がって。いける。大丈夫、いけ。いやー、うまい。いやー、グレネードやばすぎる、ちょっと。グレでぶっ飛んだね、でんちゃん。うん。うわ、モーさん130もらってる。えぐー。グレネードだけで死んじゃった。あ、でも一人核入ってるそう、。核入ったね。待って、これ自分のグレネードでも死んでるんだけど。94って自分のグレネード食らってるか。ねえ。ダメじゃん、これ。ほぼ自爆。自爆じゃないか。ちょっとでんちゃんトロールしないでもらえますすいません、すいません。うん、でんちゃん打いやち上げ花火だったんだよな。 2個目は違うよ。2個目は